相手バグったぞ、相手バグったぞ、やった、これハマったな、これハマった、ハマった、肩入った、そう思ったかい、俺が逃げると思ったかい、あ、いたー、よっしゃー、ゲームやっていくぜー。どうもライスゲームズのライスでーす。すげー久々のカスタムロボだぜー。どれぐらい久々かって言ったら本当に2週間ぶりぐらいの久々だぜー。どこに行くかわかんないんで、ずーっとぐるぐる回ったら、ここね、ここね、全然わからなかったよ。ハイビルに潜む悪。こちらやっていこう。どういうルールだっけ ?3ノックダウン制のランダムロボバトルだよな。毎日投稿はしてるけど、毎日ゲームをやってるわけじゃないからな。新しい催眠チップは順調に作動してるようです。今回のチップは前と同じ方法で見つからないように改良してあるからな。うまく各地のロボショップに潜り込ませることができたぜ。ん？え？お前ライスじゃねえか。もうこう嗅ぎつけたのか。勘のいい野郎だぜ。コテンク様、いかがいたしましょう。もちろんあいつら食い止めさせようぜ。大事よ、ここには俺たちが催眠かけたコマンたちが集まっている。それも今回はリトルレイダーとリトルスプリンターなんだよ。へへー。あのタイプの素早い動きについてこれるかな。いいか、俺らたち。悪は絶対に滅びないぜ。ひゃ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 。そうか、もう悪編に なるんか。前回まではね、まあ、修行編みたいな感じなんだけど、今回からはね、悪魔編みたいな、全然違いじゃん。俺と戦え。はい。いいね。セリフが短くて超いいじゃん。ぜー、こいつな、ショットガンか。ショットガンか。パーツ取り合いか。いいよ、全然。5の3。1、2、3、4、5の3。お、ミラクルヘッド。4の4。1、2、3、4の4。マルチプル6の4。6ってジャイアント部分しかないよね。あー、またミスってるよ。もうあー、ミスった。3の6。3の6。1、2、3の6。ジャンピングポット1の5。ショートバニー。ショートバニーってなんだっけ。ショートバニーってなんだっけ。あ、ミスった。操作が、うわ、これやばいぞ。こいつはね、このオラクルヘッドはあれだからな。ジャンプが短いからもうなんか俊敏になるぞ、動きが。てか、あいつショットガンか、マルチプルか。ショットガンか、きついな、きついな。まあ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 、久々とはいえ、勝つ。いくよ。この動き、この動き、短っ。ジャンプの間、短っ。やめて。なに、こっち。あぶね。全然当たらないけど。なんで全く当たらないけど。なんかスローモーションに見えるぜ。よっしゃい。いったいった。相手、ダウンしやすいやつだから、一発でも当たれば、かなり、ダウン、ダウンが、1回目。ジャンピングポット、ジャンピングポット、くらえ、ジャンピングポット、ジャンピングポット同じポットじゃねえか、あれ、まさかの同じポットだ、やったぜ、やったぜ、なんで、なんでやったぜ、まあいいや、いけ、あ、これ動きづらいな、短いよこれ、なんだよこれ、チャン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 、ステージが悪いな、ちょっと、ステージが悪いな、おい、ドヤ顔。ドラゴンアタック、よホワーだー、ドスコイ、オッケー。マルチプルは何もつくないからな、マルチ。よし、いいよ。この調子で、この調子でも終わりでいいな。よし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 。うわー、だった。いや、最近ね、ほんと。やべ、喋る余裕がね。いや、最近ほんと。あれだよ、スプラトゥーンが全然勝てなすぎてやばいよ。勝てなすぎてはやばいし、オーガバトルは、最近もう本当に分かるようになってすごい面白いんだけど、スプラトゥーンはほぼ詰んだ状態になったし、オーガバトルはこっから時間かかるような気がするし、オーガバトルだと30はあるからな。
まあ最低でもさパート30は続くからな、最低でもな。すでにもう最初の方ミスってるからな、結構合計で40パートぐらいあるからな。パンパンだからちょっと早く終わるかなちょっと思ってね、ちょっと舐めてましたわ。まさかあんなに奥深いとは思わなかったよ。行け打ちまくれ当たれ。お、相手バグったぞ、相手バグったぞ、相手バグったぞ、やった、これハマったな、これハマった、ハマった、肩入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 った、壁はめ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 肩に入ったな。1回しか取れずに勝ったぜー。うえー、まあ久々でも勝つのは勝つな、うん、楽勝だな。おー、何も話しかけないんかい。お、女の子やん。私と戦え。完全にロボットだな。なんやこいつの武器は。イーグルガンか。レイフォールか。レイフォール結構ね、強いんだよな。6の2。1、2、3、4、5、6の2。ないだと。6の4。4の6。1、2、3、4、5、6。お、ドリルガンじゃん。やったー、勝ったの、これは。勝ったな。レイフォールやろ。絶対勝ったわ。1の1の5の2。1、2、3、4、5の2。OK。2の1。ロング。さあ、行くぜ。行くぜ、行くぜ。とかね、オーガバトルね、まずね、編集、どう編集したらいいか全然わかんないです。あ、見どころがね、正直あんまりないんだよな。見どころがね、ボス戦がいないんだよな。もうね、基本ね、ちょっと操作したらね、終わりなんだよな。だから、本当に、続編の、あ、痛い痛い痛い。続編のなんか、オーガバトルタクティス、タクティスと、64は、しない感じになるんじゃないかな。ちょっとね、本当にね、あれはね、実況用じゃないんだよな。実況用じゃなくて、あれなんだよ、完全にもうプレイ動画専用みたいな。知ってる人は楽しいけど、知らない人はね、多分ね、全く面白くないようなゲームなんだよ。だから、もう本当、実況者としては、あれはあんまりおすすめ。実況者としての実況はおすすめできないな。あ、久々に、あ、痛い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 。痛いな。実況者として本当にお勧めはできないんだよな。見てる人がね、あー痛いみたいな、みたいな。見てる人がね、あんまり面白くないゲームっていうのはね、なかなか珍しいけどな。新しい感覚のゲームだけど、やっぱ分かりやすいゲームっていうのが一番大事だからな。やばいな、ちょっとダメージ取るから、ダメージしやすいと思ったかい。俺が逃げると思ったかい、バカめ。カスタムロボットが本当に分かりやすいよね。相手をダウンしたら勝ち、ああいうやつだからね。イエーイ、完璧だな。まあオーガバトルもね、敵を倒せば終わりなんだけど、それだけじゃねクリアできないからね、それの楽しみじゃないんだよな。そうな、カスタムロボで言ったら、そうだね、これとこれを組み合わせたら、なんだ、カスタムロボじゃ無理だねカスタムロボじゃ無理だね。2の3、あ、2の3、1の3、6の2、1、2、3、4、5、6の2、あ、6がない、6がないな、どうしようかな。最高、あのパソコン最近買ってからダイスがないんだよな。どうしようかな。ちょっと待てよ、パソコン起動するのめんどくさいな、めんどくさいな。なんかないかな。あー、うちに、家にリアルのサイコロがないから、どうしよう。リアルサイコロがないよ。あ、パソコン、いいや、ノートパソコン起動させよう。ノートパソコン起動させよう。くっそー、ミスったな。まさか、いやもうダイス今から取るのめんどくさいしな。もうパソコン起動させて、あのディスクトップで、ね、新しいの買ったんすよ。ディスクトップの新しいの買ったんだけど、まだ取ってないんだよな。とかいらない、もうダイスとか別にこっちノートパソコンでやるからいいかなと思って、
ダイスダイス5の2、5が6だから5の2デルタボーン、で2の5、2の5スパイダーポット、いいね、スパイダーポットいいよ、1の5オッケー、足が速いやつか、足速いやつてか足の小回りが効くプラスこいつは空中の得意なキャラクターって意味ねー意味ねー、ぜいぜい動画バトルは本当にね奥が深すぎるからね、奥が深すぎるからこそ調べないと面白くないっていうのはね、なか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 珍しいゲームだね。ほらほら、ああそうなったらディスガイアも同じかな、俺がいつも実況でちょくちょく名前が出てくるディスガイアも結構ね調べないとね楽しくないんだよね、あのゲームなんでかといったらね、あれもね結構ね奥が深すぎてね分かんねえんだよな、そのアイテムとかさ、そのどうやったら強くなるとかはっきり言ってね調べないと分かんねえんだよな、ね、調べたら、ね、すぐ分かるから、分かりやすいっちゃ分かりやすいけど、少しずつゆっくりね分かっていくような感じだった。オーガバトルはね、もうゆっくりね分かるような感じじゃないんで、ゆっくり分かるっていうかね、それしたらねもう一回最初からしないといけないっていうんですね、まあ、ファミコンのゲームだからね、まあ、最初からするって、ああ2回目、まあ、ファミコンのゲームだから、まあ、2回目3回目、ああちょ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 2回目3回目で、最初からするのね、至極当たり前なんだけどね、実際カービィのスーパーデラックスだったら何回も3回も何回も最初からしてるから、あれは面白かった、あれはただただ進めるだけで僕深いとこ全くないんだけど、ただニコニコで、おおニコニコで、うわ危ね、 RTA するなんかジェットの人はすごいよな、あれめっちゃすごい、あのジェットがあんなに強いとは思わないと思うね、ジェットみんな使わないんだろ、あいたー、ちょっと敵強いんだけど、あ強いんだけど、あ強えよ敵が、こっちの威力、攻撃の威力がちょっと弱すぎるな、さすがに、ほら OK、1回のラウンドな、70ぐらいしか取らんけど、きついな、これ。よし、いいぞ、いいぞ。スパイダーボットいけ。スパイダーボット使ってなかったからな。うわ、くそー、1回目。
よし、勝つぞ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 、やったー。あー、結構敵強かったな。めっちゃ食らってるけど無反応。プシップシッ、うわ、結構負けてしまったな。いやー、ガトリングガン普通は強いんだけどな、空中戦ではね、ガトリングガンは弱いんだよな。僕と戦え、ギタギタのズタズタにしてあげるよ。ロビン8の5、ここが7なんですよな。で8の5、お、いいね、足速いやつよ。5の5、1、2、3、4、5の5、お、ブレードガンか、やったぜ。5の2、1、2、3、4、5の2、出てんじゃん。ダブルマイン2の3、1、2の3、ドルフィンパトウ1の4、お、きた、足が速いレッグやん、めっちゃ相性いいやん。ブレードガンはいいね、ブレードガンはいいぞ。これ勝ったろ、もう1発か2発ぐらい当てたら。しかもロビンはね、我慢強さはね完全に。うわー、やめて、1回目、くっそ、これ、あー、2回目、早い、2回目、全然当たらない、全然当たらない、ほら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 、あ、やめて、ほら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 、よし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 、オッケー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 、めっちゃ食らった、1回でめっちゃ食らった、ほらほらほら、よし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 、いいぞいいぞいいぞ、ほら、強気だー。もう負けてらんねえ、もう負けてらんねえ、ああもう負けてやんねえ、あ、絶対負け、よし、来たー、頭、もう絶対勝つ、もう俺はもう二度と負けねえ、二度と負けねえからよ、やめて、ほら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 、よしよしよし、いいよ、いい感じだ、いい感じだ、いい感じやろ、いい感じ、いい感じ、よし、いいぞいいぞ、いい感じいい感じ、ええ感じええ感じええ感じ、よし、来た、避けた、これ避けづらいんだよマジで、このガン、うわ、危ねえ、来るか、撃ってこない、だがしかし、勝てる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 、あと78秒で1回も勝てない、よし、いいぞいいぞ、ほらほらほら、いけ、できる、できる、いやー、くそ、なんで今のクラウン、そうよ、1回目、今度こそ勝ちたい、今度こそマジで勝ちたい、勝つぞ、よしよしよし、さあ来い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 、あー、やめて、よし、オッケー、オッケーオッケー、あー、危ない危ねー危ねー、あー、よいしょ、オッケーオッケーオッケー、いいよいいよ、あー、待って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 、今のダメ、今のダメだよ、今、よし、来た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 、オッケー、パソコン、あいつ2回 U1 当たったぞ、やった、うん、めっちゃ運がいいじゃん、やったぜ、うわー、しょ、よし、オッケー、どっか行け、ほらほら、相手が来てくれるなんてな、好都合だぜ、よしよしよし、あと15秒、あと15秒、勝つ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 ぞ、もう勝つ、よしよしよし、いいぞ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 、あー、危ない危ない、よしよし、勝った、これは勝った、これは勝った、イエーイ、ジャスティス、よっしゃ、勝ったー、やっと勝ったー、くそ、こんな雑魚にこんなに時間かかるなんて、17回負けてしまったではないか、う、う、うん、うん、うん、バイバイ。僕と戦いたまえ、はーい、お、相手ガトリン、ガトリングガンだよ、ガトリングガン、4の5、
1,2,3,4 の5。お、来たー来たー、こいつら来たー、こいつら来たー。しかも相手ガトリングガンやろ。来た、完璧だなこれ、最高。3の2、1,2,3の2。レイフォールかよ、ふざけてるー。5の1、1,2,3,4,5の1。アクロバットボム、うすゴミボム、アクロバットボム誰が考えたんや。6の6、ナイス。6の2、2の4、ワイドジャンプ。まあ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 、まあ、期待とね、レッグは間違ってないね。ただレイフォールにさ、アクロバットボムってゴミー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 、どれぐらいかゴミかっていうのは大体わかるよ。今からこれで戦うんだぜ。これでだってアクロバットだって意味ねえよ。普通にアクロバットこれな、これね、いらねえよ。マジでいらねえよ。そう、暗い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 。あー、いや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 、でも痛くない。あ、そうだ、こっち我慢めっちゃ強いんだ。ガテンガン全部受けても1回じゃダウンしないパターンのやつだから、まあかなりこっち有利だ。楽勝だな。こっち A 連打で勝てるから、 A 連打で。うわ、痛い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 。関係ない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 。もうこれで勝つ、これで勝つ、これで勝つ。これだけで勝てるんちゃうんか、マジで。なんか相手ベーシックポンっぽいな。ベーシックポットか、ベーシックポットっぽいな。あ、これ勝ちましたわ、これ楽勝ですわ。実況者あるあるなんだけど、やっぱね、風邪ひいた時のね、鼻ジュージューの時にはね、まずね、動画撮りたくないというね。あんまり俺編集したくないんだよ。編集者としてどうなんだけど、まあ、あんまりね、編集するのめんどくさいから、まあ、本気出すときはね、編集しっかりするんだけど、あんまり本気出したくないね、実況とかあるからね。そういうときはね、鼻水ね、やっぱジュルジュルになっとうときはね、もうね、実況したくないんだよな。なんか鼻水ジュルジュルさせる動画、あー、痛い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 。鼻水ジュルジュルになってる、ね、状態でね、やっぱ動画は出したくないんだよな、あんまりな。うわ、いけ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 。でも俺もね、やる気があるとき、俺やる気があるときないとね、実況しないんだよな。だから、ね、ため撮りとかがね、よくね、あっちゃうんだよ。毎日ね、一個ずつでもね、少しずつでもね、動画をね、実況すればいいんだけど、ぶんでびっくりした。すればいいんだけどね、ため撮りが好きなんだよ、俺。ため撮りが超好きなんだよ。ため撮りが超好きというか、ゲームはね、俺一気にやりたいタイプなんだよ。あー、痛い。てかもう、なんだ、新しいやつとかだったら発売してすぐやりたいタイプ。発売して、あー、どうした。発売したらすぐね、やりたいタイプだし、買ったらもうすぐに開けるタイプなんだよ。てか、あんまりね、買ってから、ずーっと残すっていうのはね、あんまりしたくない。大体ね、そういうゲームはね、あんまりね、やらずにね、そのまま放置しちゃうという。ということで勝ったぜー。いやでもそういうゲーム多いんだよな、買ってから放置みたいなね。逆にね、買ってからすぐにやるともう最後まで行っちゃうんだよな。それがいいんだよ、やっぱ子供の時と同じ感じでね。よし、最後のホテングや。お前ほんとムカつくやつだ。いや、ムカつくやつだな。オイラはな、ゴライアツの中でも天才児って呼ばれてんだぞ。オイラより年上のやつらが誰もオイラには勝てなかったんだ。ローガさんやボロンジのじっちゃんだけは別だったけどな。それに、なんだよお前、お前みたいなガキンチョが俺より強いなんて許せないんだよ。このヘボライス、イモライス、ライスなんて変な名前、確か変な名前だけど、今度こそやっつけてやる勝負だ。はいはい、今度こそ本当のコテング殺法を見せてやるぞ。いや、お前は強かったぞ。お前本編中めっちゃ強かったぞ。本編中相当負けだからな。3の3 1,2の3。これか、こいつ嫌いなんだよな。1,2,3,4の5。トラップガン、うーんって感じやね。って感じぐらいの。あー、ストレートボムいいね。6の1。6系は楽だな、一番後ろだから。1の3、グラインダーってなんだっけ。高さが低くなるので、うーわはは、マジかよ、こいつは、まあ、空中ジャンプするようなやつじゃないけどな、実際。あ、ステージ狭いのにトラップなんて運悪いな。うわ、微妙だ。こっち、こっち。こっち、こっち。
これちょっとやばいぞ。相手な、うわ、相手スタンガンじゃん。全然見てなかった。うわやめてー。うわーストレートボムでよいしょ。ほら、うわトラップがよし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 、トラップがここで打ってみるよ。トラップが よし君はトラップにかかるんだ。トラップガン。はい、トラップガン結構強いぞ。おらやめてー。一回目な。おっしゃ、トラップガン。いいよ。トラップガン。よいしょ。トラップ、相手ストレートボムか、もしかして俺と同じ型。そう、いや、トラップガン、あ、ました。空中で撃てばね、普通の、あ、やべ普通の、あ、ガンになるんだけど。2回目。うわー、これあと1分もあるじゃん。なんかもう終わりそうな、あー痛いって思ったけど痛くなかった。痛くないよ、全然痛くないっすわ。うわ、弱なんで、トラップガン食らうなんて、こいつ舐めてやがる。これもトラップガン食らえ、トラップ、やめて。待って、ほしい、待って、意味わからんだ、同じ方。勝つぞ。トラップガンがね、意外と強いからな。ステージ関係なく強いな。ストレートボム、ポット、なんだこのポットは、スカイダイビングポイポットスカイダイビングポット言えるな、意外と言えるな。早口言葉相当苦手なんだよ。もうね、あのパジャマ の、 あの早口言葉言えないから、あとカエルのやつも言えないから、ね、全然本当にね、全然言えないぐらいね、口ベタなんだよ。クラスの中にいたろ、全然喋んないやつよ。けどあの友達とはすっげー喋るやつ、そいつ俺なんだよ。俺なんだよ。ほら、あーやめて。よし、来た来た、来い、トラップガンの餌食や。よし、開いた。おー、開いた、ハマってるぞ。なに、くそ、痛め。あー、ボム、ボム、あっ、こいつ、ほら、オッケー、よし、今2回目だからな、気をつけろよ、おあー、危ない。いけ、よいしょ、やっべ、やばい、ふぅ、こいつ、よし、マジ近づくの禁止だろ、こいつ。よし、いいぞ、めっちゃいいぞ、今トラップがめっちゃ仕掛けられるぞ。あー、痛いけど大丈夫。ボムで決めたい。ほら、ボム。あー、くそ、届かない。俺の思いが届かない。やべー、勝ったー。危なかったー。いや、ここの面強かったな。ここの面意外に強かったな。久々というのもあって、このボムも、あ、ボムじゃね。強かったな。お、金取った。やったー。普通に金取っちゃったよ。ぐ、お前もう絶対許さんにやねえ。いいか、ゴライアスはもうどんどん復活してるんだぞ。オイラたちの新しい基地まで来てみろ。お前なんかみんなでボコボコにしてやる。はーい、行きます。おお、ゲンタ君復活したな。まったくひどい目に遭わされたな。また頭がフラフラしてるよ。ライス君がいなかったら大変なことになってたかもしれないね。それにしてもグライアスが復活するなんて、君たちのグループが壊滅、
君たちのグループが壊滅させたという話だけど、随分と中途半端なんだね。中途半端な活躍だったもんだね。なんでじゃ？お前はこのライスの凄さは全然分かってねえだろとか、みんな髪の毛 青とか言ったら緑だな。俺たちは本当に奴らのボスまでやっつけたんだよ。どうでかね。まあまあ、二人ともやめなよ。ゴライアスどころか、ドレッドまで復活したっていう噂があるからね。悪のパワーは限りないってことなんだよ。ライス、気をつけろよ。お前は悪の組織の連中にも注目されてるはずだから、一人で変なエリアに迷い込んだりしないようにしろよ。大丈夫。大丈夫、大丈夫、どうにかなるって。Don't worry, we're happy.というところで今回はここまでにしたいと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。次回の動画もよろしくお願いします。じゃねー。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで今後もよろしくお願いします。じゃねー。